ちょっとこれ待って待って、何なんかちょっとカメラ設定が、もういいよもういいよ、今撮れてるよね、撮れてればいい、もう設定とかどうでもいい、なんでもちょっと待って、オッケーちょっと待って、ええよ、はいオッケー、ちょっとやばいです、マジでやばいです、これマジでやばい、スパーキーがさ、さらに、あ、もう妻飛んでごめん、さらに強化されてんの、やばいって、もうやばい、ちょっと待って、これマジ最新ニュースすぎるんで、マジで、あのね、スパーキーの射程が今まで4だったんですよ、4だったのが前のね、アップデートで 0.25 マス伸びますとか言ってたじゃん。だから 4.25 マスになっての射程が。だがなんかさ、マジで何マジでですね、クララ公式が、ちょっと待って、やばい、ちょっと待って。はい、これもう、はい。見えないね、見えない。読みます。スパーキーの射程は、あ、ごめんなさい、4か。当初 4.5 から 4.75、僕ミスってました。ごめんなさい。4.75 に変更とお伝えしていきましたが、相互作用にばらつきが見られたため、射程が5へとさらに強化されましたって、やばいよこれ、やばいどうする高収入、はい、どうする高収入は何やかわかんない、はい、ということなんで、ちょっとマジで今から登録していきます、やばい、やばいでしょ、息が、これ見た瞬間動画撮ろうと思って今もうすぐ回してる今、マジンコ TV! なんで、ちょ、まずこれさ、引かないとダメだから。待って、追加ゴール、スターポイントくんの、やばいよ、スパーキーの時代来たよ、これ、マジでどうしよう、なんか、怖い、宝くじ当たったみたいになってるもん、ちょ、あれださ、最後、ウルトラで、もうウルトラで、どうでもいい、宝箱どうでもいいって人、なかなかいないでしょ、スケラ、やばない、ちょっと、あざす。なんかざす、いろいろあざす。もうどうでもいいんだよ、そんなん。どうでもいいんだよ、ほんとに。見ます。うわ射程5になってる。やばない、これちょっと。やばいないやばいね、これは。これやばい、猫さんもびっくりだ、猫さんも。ちょ、もう入れとこう、記念。やばない、ほんとにやばいと思うわ。行きたいと思います。もうやばいよ。行くから。俺っち行くから行くよポチン。待ってやばいバグじゃないんだよだってこれやばい待って本当によろしくうわー楽しいこれ楽しすぎるやばいスパーキー最高お願いします待ってもう一旦出しちゃうもはや出すでもねすぐまあまあ一旦ここ防衛しといて相手になんか使わせてなんかもう息切れしちゃってるもんオッケーここでスパーキーよろしくさあどんな感じなのかマジで楽しみなんだけどさあこれは何も来ない待ってこんな息切れしながらクラウドすることあるうわペッキーかなんでペッキーさあペッこの射程を見たいねでもちょっとなんで所詮ペッカーで出してくんの本当にオッケー撃つそっから撃つそっから撃ったよ今あエルビズなんでエルビズなら、エルビズペッカってちょっと。このなんか、デビュー戦最悪でしょ、これ。あ、だからエルビズが流行るんだよ。だから、もうあれスパーキーめっちゃ強くねってなるわけ。言ってしまえば。これやばい話だよ、ほんとに。事件だよ、事件。あ、しかもスケルトン部隊がやっぱり強いっていう。いや、これ事件すぎる。もう事件です、これはほんとに。なるほどね。これちょっとまずい。これまずいね。これで防衛して。まあ、今日はない。全然今日はない。アルティメット今日はないです。もうアルティメット今日はない。あー、ワンチャンちょっと一回防衛に回りたいけどね。あ、オッケー。それ美味しい。一旦、まだね、スパーキー出すと、どうせこのタイミング出すとエレビズか、いろいろ来るんで、いろいろかね。これ、さすがに無視するとやばいな。うん。オッケー。でも、いい感じ。これでメガゴになんか出してくれたらマジで勝ち。これ勝ち。メガゴ無視してきたらワンチャン相手うまいけど。ああ、これもう勝ちっすね。これ勝ちっす。これガチ勝ちっす。これガチ。もうスパーキーマジ大好き人間が言ってるんでマジ。はい、よろしく！オッケー。全然いいよ。マジで。しかもね、なんかね、射程が伸びたことで、エレベズとスパーキーがね、スパーキー勝つらしいんだよね、マジ。オッケー。マジ見てろ、マジ。あ、それ美味しい。で、ペッカ対策のスケルトン部隊。で、これで。何ですかガゴですかガゴはどっちに流すかと。長すぎこれ、ターンこれターンターンですこれターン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 ター
マジ牛のターン、これ本当に牛のターン、マジで長い、オッケー、マジでターン、ターン落つ、ターン落つ、これスパーキーはターン、もう名言、これスパーキーはターン決定しました、はい、ありがとうございました。スパーキーはターン、あ、これは美味しい、スパーキーはターン、これエルビズ来るんだよな、エルビズ来るんでガゴムレで倒します、あおスパーキーやめろ、スパーキー、え、え、スパーキー、ま、そこから撃つの、そこから撃つの、あんた、あんたそこから撃つの、ちょっと待って、やばいって、そこから撃つのね、そこ、あ、はい、あー、さすがに勝てないんだ、なるほどね、ウィーンガシャンと、うわー、オッケーオッケー、よし、オッケーオッケー、いいよ、いいよ、それ、こっから、こっから行くで、こっから行くで、こっから、ワシントン、あーやばい、あーいいよ、勝って勝って、やばい、これやばい、これ来た、マジで時代来た、これマジで時代来た、待って、今シーズンってロングシーズン、なんかその前回のシーズンってすごい展開が行きやすかったらしいんですよ、っていうのはあのシーズンが37日間、36日間くらいあったらしいのね、短いシーズンだと28日とかなんですよ、だからそのロングシーズンの方がより長いんで、まあ、言ったらトロの総量が上がるっていうか、インフレっていうんかな、そういうのがなりやすいんで、上がりやすくなるんですが、今回のシーズンは27日ちょっと短いね。で、次のロングシーズンの展開いけるかもしれない。でも、ワンチャンこのシーズンで全然いけるんで、やばいよ。どうするよ。マジ、どうするどうするじゃん、これマジで。どうするどうするやん、マジで。じゃあ行きます。今ね、まだ言ってわかんないよ、これ本当に。でも待って、スパーキーが流行る可能性あるの？スパーキー流行ったらロケット流行るやん。一回待ちます。ああ、来ない。じゃあ、ジャイアント。よろしく。なんか来んじゃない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 、あ、来ない。またかいちょっと、なんなんこの、あの、ペッカは。マジでジャイスパ流行ってる説あるよ。ほんとに。アイスバケ出してよろしく。ああ、美味しいね。ああ、美味しくね。全然美味しくね。え、これエルビズさっきと同じ？あ、ファイボー。それファイボー美味しいけどな。エルビズは来んのマジで。あー、くそ。よし、ガゴムレが盾になる。オッケーオッケー。ガゴムレが盾になるでいいんですよ、マジで。ガゴムレとかマジで、もはやジャイアント。ガゴムレはもはやジャイアントなんで。オッケー、これ美味しいぞ。よし、オッケー。あ、ザップワンチャン打ってもよかったけど、まあ。え、待って、これ。マジで。クソ楽しいんだけど。クソ楽しいんだけど。クソ楽しいんだけど。ほんとに。だから、ベッカに、いや、これお前ちょっと待って、楽しい、いや、マジか、それはもういっちゃうよと、ザップでもあるんで、相手ね、敵さん言っても、あ、そっち向かないんじゃない、それ美味しくね、向かない、セイクセイク、あー、でもな、ワンチャン普通に持って帰るの、普通にあのワンチャン、このペッカ三種とかあんのかな、わかんないけど、そういうのわかんない、そういうテンプレとかよくはもう興味ない、もう俺がないと興味ない、もう興味は持たんとダメっていうね、これどっち来る、左来るか、たまにさ、ペッカ戻ることない、なんか左行った後見せかけて右行くみたいな、マジか、それは聞いてねえ、それ聞いてねえな、あ、マジでやばいな、それは、これはマジでやばい、あー、ファイブ持ってんの、いや、ファイブ持ちはつらいな、男はつらいよ的なノリで、あー、まあしゃあない気もするな、ちょ、なんかもったいない、あ、意味、これ、まあ削りと思う、え、待って、何このデッキは、結構奇抜っすね、なんか2発目来そうっすね、あ、2発目絶対来るパターンじゃん、うわー、で、あれでしょ、やべえな、こいつ結構つらいぞ、結構つらいぞ、結構つらいな、ちょっと待って、記憶はマジで無言なんだけど、本当に本当に待って、これかなり辛い。これ待って、これかなり辛くないですか、これ逆に言うと。でも待って、これ逆に、まあそういう感じ。あ、これはこれヌーブ、これヌーブ。これヌーブなんで気にしないでください、こういう感じ、え、こういう感じの人、待って、まあ相当なんかさ、相当待って、辛くないか。まあ、ギリ。え、そういう感じの人、この人。結構やばくない、結構やばい気もするね。ローリングウッド使ったっすよね、今。始まり1個や。始まりで行こうやコードでしょ。わ、やばい、これやばいな。これかなりやばい気もするな。化け出してよろしく。ローリングウッドないよね。
あ、ローリングとか、逆にローリングとだけか。お、殺し殺し殺し。やべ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 。あ、全然 OK、全然 OK、全然 OK。はい。ファイブを、ファイブを使ってくれるのありがたい。OK、OK。え、これワンチャンカウンターいけるな。ワンチャンカウンターいける。これ、おらないけるでしょ。ペッカ出してこられたらちょっとめんどくさいですね、これは。さすがに。ここちょっと勝ち合わせといて。ういい。あ、やべ、あーちゃん、あーちゃんミスター、あーちゃんミスター。OK。よろしく。そういう感じか、この人。恐ろしい。ここに命かけたいな、マジ。ファイブを使ってる可能性あるんで、スパーキー、あー、かぶさるか。それ惜しくね。行く行く、マジ行く、マジ行くっすよ俺。お、行った行った、これ行った。セーフ。よし、あのワンチャン、最後ワンチャンなんですけど、アーチャーセッパで守ってくるかなって思ったんですよね。え、来たって、うわ、やった。いや、ちょっと今日やべえわマジで、あざっす。いや、ちょっとマジで、でも待って、このスパーキー逆に僕はね、流行って欲しくはないんですよ。なぜならば、スパーキーメタが増えるとだるいのね。強い、けど、強かったら巻き返せるもんね。だからスパーキーメタが流行んないで欲しいなって言われて、ケンツさんどうなるんですか？ケンツさんどうなるんですか？答えてください！これから流行るんですか？そういうさ、何が流行るかとかちょっと僕あんまわかんないからさ。はい、ということで、今日も待って、ちょっと、なんちゃこれネタでスパーキー出るんでしょ？あ、出ないか。はい、では今日もご視聴ありがとうございました。いやー、マジでちょっとこれからスパーキー、マジでいろんなデッキとかできちゃうかもしれないで、逆にローイスパーとか強い可能性あるんでね、ぜひ皆さん使ってみてください。本日もご視聴ありがとうございました。今プレゼント企画中でございますんで、まだ応募されてない方はぜひとも応募お待ちしております。まだチャンネル登録お忘れない方、ぜひともこちらの顔のボタンからチャンネル登録していただけますとね、最新の動画の通知などが一点見やすくなるかと思いますんで、ぜひとも皆さんチャンネル登録お待ちします。ということで、ご視聴ありがとうございました。